ちは、作家の櫻井秀則です。今人脈を増やすかという話をしているんですけれども、私の方法はいろいろありまして、それこそ、どなたかのご自宅に伺うとき、というのはやはり奥様のお土産を持っていくということは結構大事になります。その先生に持っていくよりも、ご家庭があった場合にはむしろ奥様にお土産を持っていく方が私としては今までうまくいきました。むしろ先生よりも奥様というのがに何かいいものを持っていく方がうまくいく可能性が非常に高いと思いますね。私の場合には食べるものに関して相当勉強しています。それは同じようなものであってもどこどこの何々っていうのがついた方が何て言うんでしょうか、価値観があるように見えるからなんですね。で、それが例えば遠いところにあった場合には余計わざわざそこまで行って買ってきたのかというようなそういう感激を持たれる場合もありますので、私はそれはぜひやった方がいいと思います。別にそれは何も高いものを買いに行くそういうわけではなくて、もう安いものでも何でもただなんていうかな、そこまで買いにわざわざ行ったとかいうようなことが重要になる。この人脈作りに非常に重要なのは、たった一度だけあってもダメだということなんですね。一度ではなくて、その一度を一つのきっかけとして、何度でも会えるチャンスを作る。これが非常に重要だと思います。ですから、例えば、その日行ったことによって、先生が感心して、またいらっしゃいというふうに言われる。そしたら、もう、それで、人脈につながる可能性が非常に強い。そういうふうに言われたからにはもう、次にはもう喜んで参上するというふうにした方がいい。で、私はそういうことをですね、自分でいろいろチャンスを作っていったんですね。例えば、行った時は曇りだったんだけども、帰りになったらちょこちょこ雨が降ってきた。そういう場合に大体において、奥さんなりなんなりが傘をお持ちになったらいかがですかというと、他の人はですね、大体みんな遠慮するんですよ。いやいや結構ですと言ってね、傘借りないんです。私も逆なんですよ。もうちょっとでもね、降ってるって向こうが言ってくれないとこっちから傘ありますかとそこまでは言えませんけども、あちらが傘お持ちになりますかって言ったらもう喜んではいはいって言ってね、もう借りちゃいますね。なぜならば、その傘を返しに行くチャンスがこれで2度行けるわけですから。ということで、傘を借りるだけじゃなくて、例えば本とか雑誌を借りるような、私なんかずるいから、例えばこの本をパラパラとめくって、これは素晴らしい本ですねって、この内容は、もしなんでしたらコピーさせていただいてよろしいでしょうか。実は大したことなくたって、そういうふうに言って、どこでも構わないですね。もうコピーするところでいかにもあるかのようにして、それで、それを借りていけば、それを返しに行くチャンスが生まれるわけで。ですからそういうように、そこがだからなんていうかな、一つの人脈をうまく作る、男っていうか、はずるいっていうか、うまいっていうかね、そんなことがあるんですが、本当にですからね、それこそ、女性なんかは、私はだから、前にも一回ちょっとハンカチを出したこともありますけど、なんかの時にはね、本当に、高等戦術では、ハンカチをなんかの時に、それこそ女性に貸して、次でいいですよっていうふうに、
別に、いや、その時も、いや、もう、洗わないで、いや、もう、このままこれでいいですからなんて私は言わないんですよ。そうすると、次には会うチャンスがなくなっちゃうから。もう、むしろ、その場合には、もう、洗うのは別に、もう本当に、アイロンなんか、それは構いませんけど、いずれにせよも、また、この次にっていうふうに言えば、これがチャンスになる。どんなことでもいいですから、人脈を増やすためにはですね、1回が2回、2回が3回っていうように、どんどん会う回数を増やしていく。ないしはだからそういう点で話題っていうのが非常に重要な。この先生が面白がるような話題を持ってって、こいつは面白いなっていうようにした場合には、今日はちょっと時間がないけど、また次に来てくれるかねというふうなことを言われたらもう最高ですね。そういうように一つやってったらどうでしょう。私は、これは女性だけの問題です。私、人相とか手相を見ます。そういうことをしておいて、この次に、これのもっと詳しく出てる占いの本を持ってきてあげる。これが誘いですね。これによって、もう彼女はもちろん、ぜひそれをこう読ませてください。貸してくださいって言いますから。で、そこで僕のきっかけが生まれるわけです。ですから、そういうことで男でも女でもどういう場合でも構いませんから、一度よりや二度よりや三度、なんとかして、回数を増やしていくような方法論を考えたらいかがでしょうか。